代々木公園でバドミントン持ってくればよかったって言いがち。どうも、ずんだもんです。メタンです。代々木公園って行ったことある？よくピクニックに行ったりはあるわね。今日は代々木公園の起源に迫りたいんだけど、先にどんな感じなのか説明するのだ。東京都渋谷区にある公園で JR 原宿駅の改札を抜けて繁華街を背に西へ向かうと見えてくるのだ。やっぱり結構人は多いの？年間1000万人レベルで本当に都会のオアシスなのだ。都民の憩いの場なのね。そうなのだ。ここからは歴史を見ていくのだ。今日はこういった流れなのだ。1、旧陸軍所有地時代。2、アメリカ接収時代。3、現状。お願いするわ。1909年7月、旧陸軍は当時の茶畑や桑畑を買い取って陸軍練兵場や陸軍刑務所を設置したのだ。そんな中、1910年に陸軍隊員の徳川義俊は日本で初めて飛行機飛行に成功したのだ。そうだったのね。ライト兄弟が世界で初めて飛行機で飛んだのはいつ？1903年でわずか7年で日本での飛行に成功したのだ。当時の東京の空、景色は素晴らしかっただろうね。この時代、陸軍刑務所が置かれていたと話したと思うけど、1936年の226事件の首謀者15名の死刑、銃殺をここで執行されたのだ。明るい歴史も暗い歴史もあるのね。他に微笑ましいエピソードとしては、当時の周りの住民のために練兵場を一般に開放して草野球やたこ揚げなども行われていたのだ。戦時中もそうした解放はあったの？さすがに1935年には一般開放は中止されて、太平洋戦争末期には学徒の教練場として使われていたのだ。そうなのね。ただ1945年、終戦後に国家主義の若者14名が天皇に敗戦を浴びようとこの地で自害もしているのだ。暗いニュースね。そしてその後この地自体、アメリカに接収されたのだ。アメリカ接収時代ね。白壁に水色の窓枠が印象的な平屋。これは米軍が将校の家族用に建設したワシントンハイツの一つなのだ。こうした家屋や教会、学校、劇場も建設されて小さな町までできていたのだ。すごいわね。日本人は立ち入り禁止だったりしたの？基本的に日本人の立ち入りは禁止だったんだけど、比較的出入り自由な状態だったし、衛兵も優しかったのだ。実際、日本人の少年が草野球を楽しむ場所ともなってて、後の芸能事務所ジャニーズにつながるチームもあったのだ。ジャニーズ？そう、少年野球チームの一つにジャニーズがあったんだけど、その監督がジョン・ヒロム・北川、後のジャニー北川なのだ。すごいわね。代々木公園の歴史に彼の名が刻まれているのね。こうしてアメリカに接収されたままの中で、日本にとって大きな転機が訪れるのだ。それが1964年の東京五輪なのだ。この東京五輪に向けて、政府はこの地を選手村として日本に返還してほしいと交渉したのだ。よく返してもらえたわね。もちろん様々な要求はされたけどね。今も公園にあるワシントンハイツも選手のために使われたの？そうだね。オランダ選手団が実際に使ったものなのだ。東京五輪に合わせて作られたのは他にもあって、国立代々木競技場や NHK 放送センターが建設されたのだ。そしてこの時期、公園は代々木公園と名付けられたのだ。明るい歴史、暗い歴史、異国間の交流、それらを兼ね備えた公園なのね。今でもデモ行進や政治集会、コンサート、スポーツ施設とか意見交換からアクティブなものまでされてるね。本当に自然豊かだもんね。暗い歴史を感じないくらい。そうだね。春には桜が満開になって、夏には涼しい木陰でピクニック、夜にはライトアップされた花火を楽しむ。代々木公園は日常の喧騒から離れて自然を感じれる貴重な場所なのだ。ぜひリフレッシュのために訪れてほしいのだ。私も旅行行く際には代々木公園に行って歴史を感じながら楽しむわ。このチャンネルではこれからも世の中のあらゆるものの起源とその成り立ちについて動画で解説していくので、チャンネル登録よろしくなのだ。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。